皆さんこんにちは。中学生のためのプログラミング講座です。これから一緒にワードプレスの勉強をしていきましょう。今回は入門編の第1回です。ワードプレスというのは誰でも簡単に無料でウェブサイトやブログサイトを作ることができるサービスで、 CMS コンテンツ管理システムと呼ばれています。過去動画の HTML 入門編と CSS 入門編で勉強した通り、これまではウェブサイトを作るには HTML や CSS でコードを書いてデータファイルを作った後にサーバーにアップロードするという一連の知識が必要で、初心者には少しハードルが高かったのですが、ワードプレスを使うと HTML や CSS の知識を必要とせずに、初心者でも気軽にウェブサイトやブログサイトを作って運営することができます。ウェブサイトを作る手順は、膨大な数のウェブサイトのデザインテンプレートの中から自分の好きなテーマを選択して、このテンプレートの中にページごとのタイトルや見出し、記事や画像などを入力すると、これだけでウェブサイトが完成して公開できます。またウェブサイトのデザインを簡単に変更できたり、プラグインという拡張機能で自分に必要な機能を追加したり、ウェブサイトを自由にデザインすることができます。ワードプレスで作ったウェブサイトは PC やスマホ、タブレットなど画面幅の異なる様々なデバイスに自動で最適化されます。さらに SEO といって、自分のウェブサイトを検索結果の上位に表示させる機能に優れています。ワードプレスには wordpress.org と wordpress.com の2種類があります。 wordpress.org はアプリをパソコンにインストールして、これで作ったデータファイルをサーバーにアップロードしてウェブサイトを公開するというインストール型のアプリです。一方 wordpress.com はウェブサイト作成のネットサービスで、アプリをパソコンにインストールすることなくネット上でウェブサイトの作成ができます。ウェブサイトの作成と運営は wordpress.com の方が簡単ですが、機能は一部制限されていますので、今回は wordpress.org を使ってウェブサイトを作成してみましょう。OS は Windows 10、ブラウザーは Chrome を使用します。また、WordPress はバージョン 5.8.3 を使用します。それではまず、データをアップロードするレンタルサーバーですが、今回は無料のレンタルサーバーのXFree を利用します。ブラウザーを起動して、 URL の欄に XFree と入力して Enter を押すと、検索結果の一番上に無料レンタルサーバー XFree のリンクが表示されますので、これをクリックします。すると XFree のサイトが開きます。 XFree は無料でワードプレスを利用できるレンタルサーバーです。ワードプレスだけでなく HTML や PHP、MySQL のサーバーも無料で利用できます。この XFree のワードプレスサーバーを使うと、自分のパソコンではなくXFreeのサーバーに
wordpress.org のアプリをインストールしてウェブサイトを作成することができます。実際にはこの X フリーに限らず、ワードプレスのレンタルサーバーを提供している会社の多くがこのようにサーバー上にワードプレスの機能を備えていて、ユーザーは wordpress.org のアプリを自分のパソコンにインストールすることなく、サーバー上でワードプレスを利用することができます。なお無料のプランでは X フリーのサーバーで公開したウェブサイトは SSL 化、ウェブサイト通信の暗号化ができません。サイトの信頼性が低下しますので、ワードプレスの使い方を理解したら、作成したサンプルサイトは削除して、実際にサイトを作る際には有料のプランで利用してください。これから X フリーのアカウントを作っていきますが、 HTML 入門編ですでに X フリーのアカウントを作っている方は、上のメニューのログインをクリックして X フリーにログインします。今回初めてアカウントを作る方は、上のメニューのお申し込みをクリックして、メールアドレスの登録の項目で個人情報の取り扱いについて同意するにチェックを入れて、自分のメールアドレスを入力します。そして確認メールを送信をクリックします。次に自分のメールを確認して、X フリーからの確認メールを開いて、お申し込み URL のリンクをクリックします。すると会員情報を入力するフォームが表示されますので、必要事項をすべて入力します。入力が終わったら確認画面へ進むをクリックします。そして内容を確認して、問題がなければ会員登録を確定するをクリックします。これで会員登録が完了しましたので、ログインをクリックします。するとサーバー ID の登録の画面が開きますので、希望するサーバー ID を入力します。そしてサーバー ID の登録・確認をクリックします。そしてサーバー ID の登録・確定をクリックします。これでサーバー ID の登録が完了しましたので、左のメニューの無料レンタルサーバーをクリックします。するとサーバーの管理パネルが開きます。管理パネルには HTML、PHP、MySQL、そして WordPress の3種類のサーバーが表示されていますが、WordPress の利用を開始するをクリックします。すると初期設定が完了しましたと表示されますので、左のメニューの無料レンタルサーバーをクリックします。すると管理パネルのページに戻って、ワードプレスのステータスが利用中に変わりましたので、ワードプレスの管理パネルログインをクリックします。するとワードプレスの管理画面が開きます。ここで
新規インストールをクリックします。すると新規インストールの画面が開きます。まずサイトアドレスの項目はそのまま空白にして、その後のドメインは割り当てられたドメインをそのまま利用します。この XFree は無料ながら独自のドメインという URL の一部の要素を自分の好きなキーワードで設定することができますが、今回は自動で設定されたドメインをそのまま使用します。なお、ドメインを取得するとその所有者の情報が Whois 情報として公開されますが、自動で設定されたドメインを使用する場合は Whois 情報が XFree の情報になって、入力した個人情報が公開されることはありません。次に WordPress ID の項目で自分の好きな ID 名を半角英数字で入力します。次にブログタイトルは後で変更できますので、ここでは後でと入力します。そして自分のメールアドレスを入力します。そして次へ進むをクリックします。するとワードプレス新規インストールの確認画面が開きますので、内容を確認して確定ワードプレスをインストールをクリックします。するとインストールが完了しましたと表示が出て、 XFree のサーバーにワードプレスがインストールされました。ここにはブログ URL と管理ユーザーとパスワードが表示されています。この管理ユーザーとパスワードはワードプレスにログインするときに必要なユーザー名とパスワードで、 XFree にログインするときの ID とパスワードとは異なるものです。必ずメモを取るか、またはスクリーンショットを撮って保存してください。それでは下のアプリケーション設定画面へをクリックします。するとワードプレス管理画面が開いて、ここでワードプレスの各種の設定ができます。それでは最後にログアウトをクリックして、閉じるをクリックして、次回は実際にワードプレスを使ってみましょう。今回は以上です。それではまた。